こんにちは、ドクターネケスです。さあ、先週までで継承が終わりまして、今週からは極限共闘が始まります。今回は極限共闘ではなくて2500万ダウンロード記念パック、こいつを引いていきたいなと思います。今回は石80個と、ね、宝玉の石、違う、石80個っておかしいね、強化の雫80個と宝玉の石1個、そして霊玉25個という感じ で、今回のパック商品の中身どこだ、これだ、天差残月、白いちご、夜市、ケンパチ、銀城、ウリュウ、もうここまで全部持ってる。ウノハナ持ってる、ヒツガイ持ってる、キラ持ってる、カイエン持ってない、ローズ持ってて、トウセン持ってない、ユシマ持ってる、アマガイ持ってる、アシド持ってない。ってことは、1、2、3個。15分の3を引けるかどうか。さあ、行きましょう。星5確定ガチャチケット、カモン、当選。春神と呼ばれたこのわしに追いつこうとは100年早いぞ。夜市に好かれてんな。夜市さんはですね、最もいらないキャラでしたね。なぜならば、もうレベル、夜市さんはすでにレベルマックスになった上で、また2体目っていうね。やれやれだわ。もうあれか、無駄に、25% に上げとくか。150まで上げて、強攻撃 25% の札として1個取っとくか。いやー、残念だわこれは残念だわさあ、皆さんは何が当たりましたでしょうか。15の中でね、今、ケンパチとかはね、すごくいいんじゃないでしょうかね。じゃあ、まぁちょっと時間があまりにも短すぎるんで、恐ろしさなどかけらもない、継承でリンクを2つマックスにして、で、20と25でここで入れて、あとまあどうしようかなと思ったんだけど、ここに完全ホロカイチゴをつけるか、グリームジョーつける、多分ね、グリームつけた方が生存確率が上がるんだよね。バトル用にはこうしておきました。なので、攻撃力が2225になりました。強い。こんな感じでこれからも頑張っていきます。皆さん、今週は極限共闘頑張りましょう。以上、ドクターネッケスでした。お疲れ様でした。